こんにちは。今回はですね、合理的すぎる人と感性的すぎる人についてお話ししたいと思います。合理的すぎる人って言って、私パッと思いつくのが、ホリエモンさん、堀江さんですね、はい、がすごく、現代人だと思いつくんですけど、歴史上の人物だとナポレオンとか織田信長とかですね、をよく思いつきますね。合理的だと何がいいかって言ったら、当たり前ですけど、なるべくその自分の判断が正解に近いですね、合理的な考え方できる方、おできになる方というのは正解に近いご意見をなさいますから。でただその合理的と妄想の反対側にある感性的なことですね、合理的に幅触れてる方って、その何て言ったんですかね、その他の一般的な方々たちの思惑とかの配慮が欠けてるというふうに認識されることが多いので、そのあたりの配慮された方がいいとは思うんですけど、ちょっと結論先に申し上げると、その今申し上げた堀江さんであったり、織田信長であったりですね、割と実は人に見えないところできちんと配慮されてるなってよく感じるエピソードを目にしますので、実は見かけほど合理一辺倒かっていうと、割と人の心に配慮してると思います。織田信長なんか顕著ですね、ものすごく合理的で合理にそぐわない人はなんか殺したりとか、そういう印象を織田信長に持ってらっしゃる方すごく多いと思いますけど、実はなんか家臣の夫婦喧嘩の中を取り持ったりとかですね、なんかそういうエピソード結構残ってますので、織田信長は。なので織田信長はああ見えて合理一辺倒じゃなくて人の心理に対する配慮を水面下でやってますね。でただ堀江門さんもそうですし、織田信長もそうなんですけど、賢いなって思うのが、自分が合理一辺倒に見える演技をしてらっしゃると思います。合理一辺倒もそうなんですけど、感性一辺倒の方もそうですね、中間に見えるぐらいやったら、どっちか偏ってる極端に見える方が人の信望を集めると思います。歴史上の人物で比較的感性的な人だと、上杉謙信とか東郷平八郎がそうじゃないかなと私は感じてますけど、あくまで私の感性の話ね、はい、感じるんですけども、感性的なことで人を引きつけるのか、合理性で人を引きつけるのか、どっちかにした方が、中間にいてるとね、なんとなく魅力でぼやけるんですよ。はい、なので実は合理的なことを考えながらもちゃんと根回しとかしてらっしゃる方、実はものすごく感性でパシパシとものを決めてても、ちゃんと合理も心の中では考えてる方は、どちらかというと自分が得意に見せれる方に偏った態度を取られた方がいいんじゃないかなと思います。堀江さんは本当にそれでうまくいってらっしゃるなと思いますし、織田信長は完全にそれで成功した方、ちょっと残念ながら途中で死んじゃいましたけどね、だと思いますので、もしそのご自身の性質がですね、合理によってるのか、その感性によってるのかですね、そっちを突き詰めた方がいいと思います。実は内心反対側のことをちゃんと考えててもね、はい、そういうのはちゃんと隠しといた方がいいと思いますから、はい、なので、合理性すぎる方、感性的すぎる方っていうのは、むしろより合理的すぎる、感性的すぎるっていう風に見せながら生きていった方がすごく便利だと思います。では今回この辺で、さよなら。